皆さんこんにちは。小松です。夏だ、水着だ、濡れすけだと思っていたらもう冬になっちゃったでござる。時間が経つのは早いもんです。今回はラッカーパテで傷や気泡を埋めるところからスタート。サフを拭くと結構処理漏れが出てくるよねー。見て気がついたところにはとにかくパテを塗り込んでいきます。硬化したらヤスリがけ。今回は電動ヤスリ、アルティマで処理します。リューターヤスリでも問題ないんですが、今回はアルティマの気分。どうも同じ工具ばかり使っていると飽きてしまうのか作業がはかどらないんですよね。ちょいちょい工具を変えた方が効率よく進められる気がします。服のシワ部分は気になる傷や凹凸などが残ってしまっていますね。やっぱ白レジンの状態では気づかんよな。サフを拭かなくてもわかるようになる方法はないやろか。気になるところにヤスリがけを行います。今回服のシワなのでなかなか難しかったんですが、ピンバイスを改造した紙ヤスリ棒を作ったところかなりはかどりました。製作方法は超簡単。隠し部屋で動画公開しているのでよかったら見てね。髪の毛もかなりの傷がありましたので、ヤスリがけを行って表面処理を行います。この綾波ってシワとか髪の毛の再現とか結構緻密なので溝が多い。ひたすらやするべし。なかなか大変な作業なんですが、やり始めると黙々とやってしまう。気がついたら25時なんてことが何度かありましたね。小松の毛。一通り表面処理が終わったので再度サフを拭いて確認します。これを何度か繰り返すことでなんとか表面処理を終えました。ここの作業が一番時間かかりますね。サフを拭いてはヤスリがけ。予想以上に傷やら気泡やらが多く処理が終わりません。ひたすら無心で作業。いや、動画見ながら制作してるんですけどね。ペコちゃん可愛いです。小松の毛。なんとか表面処理地獄を終えたので、肌塗装を行います。今回はサフレスは夢のまた夢なのでサフの上から白を塗装します。ガイアのアルティメットホワイトは隠蔽力が高くてすごく良いです。フィニッシャーズのホワイトも良かったんですが、塗装面の裏側が、なぜかいつも砂地になってしまうんですよね。結構希釈量やエア圧などを調整したんですがダメでした。アルティメットホワイトはそれが全く出ないので助かります。白塗装ができたら、目の部分をマスキングします。使うのは練り消し。個人的にはこれが柔らかくて使いやすい。以前はマスキングゾルでやっていましたが、マスキングゾルのみだと肌と相互に段差が出たり剥がれたりしたので練り消しを使うことにしました。ゾルと比べて段差があるのが良いみたい。ゴム筆を使って目の形に練り消しを伸ばし広げます。肌塗装を行います。クリアオレンジでシャドウ拭きを行い、首元や口元など影になるところに色を入れます。以前紹介した電動塗装台は未だ現役。もうちょっと可動域が増えると嬉しいなと思いつつ今のところ不満なしです。シャドウ拭きが終わったら、上から肌塗装を行います。例は肌が白目なので、シャドウ拭きが軽く隠れる程度で留めておきます。小松の毛。肌色が十分乾燥したら、アイペイントを行います。まずはマスクしていた練り消し剥がしから。この練り消し、柔らかくていいんですが多少剥がしにくいところがたまに傷。今のところこびりついて取れなくなったということはないので、問題というほどではないですが、アイペイントを施す前にウレタンクリアーで表面をコーティングしています。こうすると多少ミスをしてペトロールで拭う際も隙間に浸透して取れないなどの問題が起きにくくなるのでやっておきましょう。ここにクリアオレンジで下書きを入れていきます。後でペトロールではみ出した部分は修正するのでとりあえずラフに書きます。
ペトロールを含ませた筆で輪郭をなぞり、線を細くします。線をできるだけ細く、目が変な方向を向いたりしないよう、前髪を当ててみたりしながら線を描き込みます。まつげも同様に。このキット、かなり彫りが深いのでなかなか難しい。この後クリアを吹いてコーティング、修正できなくなってしまうので、慎重に作業を進めます。下書きができたら、まつげのグラデーションを入れます。これはアスカでもやったんですが、非常に立体感が出るのでおすすめ。ちょっとめんどくさいのはその通りなんですがやりたくなっちゃうんだな、これが。エナメル塗料でグラデーションを入れるのではみ出した部分はペトロールで拭えます。マスキングはそれほどきっちりやらないで OK。やりすぎると当然ベタ塗りになってしまうので、ちょっと物足りないくらいで止めておきます。この時は眉毛もグラデーションにしたらいいんじゃねと思ってそこまで黒を入れているんですが、例の眉毛は水色だよね。グラデーションを入れたらマスキングを剥がします。なんか顔が怖いんだが、パリコレとかで出てくるモデルさんの化粧みたいになってないか。あなたはどちら様ですかね。ずっと見てると夢見が悪そうなので筆でエナメルを除去していきます。アスカでも同じ作業をしましたが、墨入れブラックは艶消し成分が入っているからかちょっとやりづらいですね。塗料の伸びが悪いので、線がガタガタになりがちです。面倒でも次回から艶消し成分の入っていないエナメルを希釈しますかね。まつげの塗装ができたら、瞳の部分に線入れをします。最近 LED がついている拡大メガネみたいなやつを買いました。やっぱ大きく見えると細かいところがきっちり描けて良いですね。ちょっと動画ではハレーション起こしちゃってますが、許してください。これないともうアイペイントをかける自信がないです。ここまででこんな感じ。なんとか例の目にしようと頑張りましたが、果たして色つけたらいけるやろか。瞳の中心部分を描きます。さらにクリアレッドでグラデーション入れ。この間の展示会で他の方の作品を見ましたが、エアブラシ塗装もいいなぁと揺れているところ。今度作る作品はエアブラシ塗装を試しにやってみようかな。今回の例はいつも通り少し緩めに溶いたエナメル塗料をのせ、顔をひっくり返して乾燥させるグラデーション。あとはちまちまと色をのせていってそれっぽい感じに仕上げていきます。今回やってみたかったのが、クリア塗料に白をちょっとだけ混ぜた塗料を瞳の上側に少しだけ塗ること。絵師さんのイラストを見ると結構入れている人がいて、立体感や透明感出ないかなと試してみることにしました。結果はまあ、イラストとアイペは完全に一致するわけじゃないよね。もうちょっと色々研究してみたいと思います。小松の毛。アイペイントまでできたのでマスキングを行い髪の毛を塗装します。このキットは髪の毛と顔がくっついている最近のキットではあまり見ない構成をしています。でもまだ前髪が取れるだけ良心的ですよ。昔は前髪も顔と一体化しているやつがありましたからね。髪の毛のベースの青色を先にベタ塗り、少し濃いめの青でシャドウ拭きを行います。最後に再度ベタ塗りした青色を薄く拭いて髪の毛塗装完了。マスキングを剥がします。
マスキングを剥がしたら艶消し塗装を行います。目の部分は艶ありにしたいので、練り消しで先にマスキングをしてあります。前髪を取り付けて接着します。これで顔パーツが完成しました。あ、眉毛塗るの忘れてた。動画編集するまで忘れてたわ。